青梅線の宮の平駅に来ました。宮の平駅ですね。こっちが立川方面です。こっちが奥多摩方面です。で、駅前はですね、駅横にマンションがありますね。マンションと片側、反対側にはこう山と民家ですね。で、保線橋が見えますね。今日は青梅線シリーズ、鳩の巣に続いて宮の平ですね。宮の平駅、青梅駅の次の駅ですね。まあ私より秘境駅のこと詳しい人いっぱいいるでしょうけどね。まあこれがね、ようこそ青梅宮の平周辺ね、ハイキングコースあるみたいですね。はいね、宮の平ね、宮の平いいとこっすよね。時間がですね、今回は13分しかないんで、もう急なんでね。じゃあ素早くね、やりたいと思います。で、これが階段になってまして、結構青梅線もね、まあとこれでも都心ですからね。宮の平を一応ね、前回の鳩の巣駅といい、鳩の巣駅といい、本当に奥多摩の駅といいね。これ都心の駅ですからね。都心というか東京都の駅ですからね。はい、 JR 宮の平ですね。で、こっちはですね、少し高台になってまして、結構民家とね、民家と山が見えますね、こちらにね。で、こんな感じですね。いいとこですね、宮の平ね。私は宮の平、埼玉の川越に住んでますが、宮の平に来たのは初めてです。近いのに、なんで近いんですけどね、なかなかね、来る機会がなくてね、あんまりこっちの方にあんまり興味なかったんでね、あれなんですが。はい、時刻表でーす。はい、時刻表でーす。ね。では、頑張って降りてみましょう。登るのきついですけどね。で、こう、車道がありますね。車道がね。車道がありまして、トイレと待合室がありますね。はい、これが宮の平の駅前ですよ。ね、宮の平の駅ありまして、ね、トイレがあります。ね、こんな感じのね、はい、休憩室になっております。で、反対側このね、こっちも民家が結構、こっちは住宅街ですね。結構民家がいっぱいありますね。民家がいっぱいありまして、宮の平駅ですね。ありますね。臨海庭園、施設、臨海庭園とか、駅周辺の観光案内図とか、ね、マップがありまして、結構ね、駐車場もありまして、駐輪場も結構、自転車も何台か止まってますから、結構利用客は多いんですね。はい、運賃表でーす。はい、こんな感じですね。ね。こんな感じです。
ね、こんな感じで、ね、こんな感じです。ね、こんな感じで、じゃあ失礼いたします。次はですね、次は川井駅に行きたいと思います。